はいどうも、黒です。今日はですね、秋田県八峰町にあります御所の台オートキャンプ場にやってきました。今日はバンドックのソロベース貼りました。いや、もったいないけどね、これちょっと1食目やめます。はい、スンドゥブできました。結構具だくさんっすよ。じゃあちょっとね、撮りますか。
はい、本当にね、これは本気でうまいと思いますよ。スンドゥブ、いただきます。わあ、これはね、これはやばい。豆腐とニラ、いただきます。いやー、今日のスンドゥブはちょっとね、気合を入れすぎたかな。めちゃくちゃいいっすね。絹ごし豆腐めちゃくちゃうまいっす。いただきます。いやー、この鍋のね、うまさが止まらないっす。めちゃくちゃいい。今日はね、これが本当にがっつけるね、一食目です。はい、サリ麺できましたね。いやー、久しぶりに食べるかな。いやー、これうまそうっすね。のっけ、照明にくっつきそう。おっしょ。おっし。じゃあ、サリ麺いただきます。わあ、めちゃくちゃうまい。いやー、久しぶりに食ったけどね、麺がやっぱね、めちゃくちゃ甘いんですよ。この黄色い麺がね、めちゃくちゃうまい。
すいません、今日もやってしまいました。これはね、フォロワーさんにいただいた新米です。やっぱね、新米は炊いてる時から米の香りが違います。めちゃくちゃいい匂いするんですよ。すいませんけどね、一番うまそうな中央、いやー、米がね立ってる。いただきます。これとね、サリ麺のコラボはもう最高でしょう。よし、いただきます。これは最高だ。めちゃくちゃうまい。はい、じゃあもう二口三口ですけどね、今日はこれ食ったら寝ようかなと思います。それじゃあ皆さんおやすみなさい。